犬飼ってるイチゴ好きは行かないと損してます。どうも陽キャの犬です。ワンとも大集合してきた天にあるカフェにほぼたわわなイチゴパフェを食べに行ったんですけど、聞いてください。人間4に対しお犬が鳴いたんですよ。理解が追いつかない人もいると思うんですけど、頑張ってついてきてくださいね。大体のお犬はイチゴ好きだと思うんですが、我々ももちろん大好きなので、食べたいアピールを懸命に続けまくるようなものを食べることに成功しましたよ。満足いくまで食べれたんで、ハニは後半寝てました。食べ終わってここでヒュナちゃん、ティギムくん、キウイちゃんとはバイバイして、残った4ワンで夜ご飯を食べに行きました。尺的に省いてるんですけど、実は4軒目です。ここはリードフリー OK のお店なので、ハニは引き続き出てますし、ワンコ飯が来たとなれば話は変わります。美味しく食べた後は、モナちゃんとアオくんの喧嘩を見たり、イトちゃんのエプロを嗅いで過ごしました。今日も一日楽しすぎましたね。みんなワン友とお出かけしたりしますか？